ストイル川は、ウクライナ北西部、ベラルーシ南部を流れるプリーピャチ川の支流である。全長 494km、流域面積 13,100km 平方メートル。川口での年間平均流量は49.5立方メートル、秒。行政区で言えば、ウクライナリビウ州ブロディシクイーチクポヌイクバ村近くの、ボルイーニ高地を水源地とし、リビウ州、ボルイーニ州、 リユネ州を通過する。その後国境を越えてベラルーシへと入り、ブレスト州でプリピャチ川へと合流する。流域に位置する市には、ベレステーチ湖、ロジーシチェ、ルーチク、クズネツオウシクがある。自然地理学的な特徴としては、上流域で河川の造成した渓谷は、台形で幅が狭いが、大地に深く切れ込みを入れている。この地域の渓谷は、 プリペアチ川の渓谷と一括りに扱われている。上流域の渓谷の斜面は険しく、高さ30から40メートルに及ぶ。中流域の河川の両岸には氾濫源が連なり、その幅は2キロメートルに及ぶ。また、三日月湖も存在する。川口では2つの河川となって、プリペアチ川に流入する。春の氾濫期の水量が非常に多く、 年間水量の50%に達する。1922年から18の水理学局において、ストイル川に関する河川学が研究されている。また、川の水は用水され、土地改良に用いられている。ありがとうございます。